冷たい川べりで、一匹の小さな子猫が最後の瞬間を待っているかのように弱々しい息をしていた。かすれた泣き声は、もう誰にも届くことはないかのように思えた。子猫はただ目を閉じ、寒さと飢えに震えながら、静かに死を待つだけだった。しかし、その時奇跡が起きた。通りすがりの若い女性が、川の音にかき消されそうなかすかな泣き声を耳にしたのだ。彼女は足元の悪い中、足早に声のする方へ急いだ。子猫にたどり着いた。そこには力尽きそうな子猫の姿があった。大丈夫よ。もう一人じゃないからね。女性は震える声でそう言いながら、子猫をそっと抱き上げた。その体は信じられないほど軽く、体温はほとんど感じられなかった。彼女は急いで自宅へ戻り、毛布に包み、温めてミルクを用意した。子猫は最初、ほとんど反応を示さなかったけど、女性が時間をかけてゆっくりとミルクを与えると、弱々しくも舌を動かし始めた。その瞬間、女性は涙をこらえきれなかった。この子はまだ生きようとしている。絶対に助けなきゃ。彼女の心に火が灯った。それから数日間、女性は子猫を懸命に看病した。夜通し体を温め、少しずつ栄養を与え、優しく名前を呼び続けた。その名前は光。小さな命がもう一度輝けるようにと願いを込めてつけたものだった。光は奇跡のように回復し始めた。最初は立つことすらできなかったが、少しずつ力を取り戻し、数週間後には小さな足で部屋中を駆け回るようになった。その姿は、まるで新しい人生を全力で生きようとしているかのようだった。あの雨の夜、絶望の中で最後の瞬間を迎えようとしていた子猫に起きた奇跡。それは、ただの偶然ではなく、一人の女性の優しさと決意によって紡がれた奇跡だった。光の瞳には、もう悲しみの影はない。そこには、温かい家と愛する人に守られた安心感が映っていた。
最後まで視聴ありがとうございました。また次回 YouTube でお会いしましょう。楽しみにお待ちしております。よかったらいいね、チャンネル登録、コメントなどをしていただくと大変嬉しく思いますので、よろしくお願いいたします。